かくて流星となる。はい、これはこの正面の方に好きなアイテム、いろいろこうアイテムがあって、好きなアイテムを取ってから、こっちに行きましょうと。で、こっちに行くと、コインがいっぱいあるんで、これをうまいこと全部型ゲットしていくっていうコースですね。よいしょ。時間がただね、時間制限が結構厳しいんで、確か結構厳しかった。あー、見逃しちゃった。あ、これ間に合うか。あ、間に合うけど、コインが足りないからクリアできない。コインが足りません、先生。コインが足らないです。死にます。とりあえず金の子を取って、まずはね、これ普通にゴールできるんだよね。普通にこう力技で頑張ってよいしょ。頑張って、力技でこうやってクリアができるんだけど、まずは。こんな感じ。いけたかな。あー、一個見逃した。さあ、まずは力技でゴール。力技でゴールをしていく。よいしょ。この右左でうまいこと調整しながら、いけたー。力技もいけるんだよね。力技もこうやっていけるんだけど、これで、ゴールができますと。これでもいいんだけどね、実はこのコースっていうのは、アイテムによってめちゃくちゃ簡単にクリアできるんだよね。それをちょっと見ていきましょう。これいろいろ思いつくと思うんだけどさ、例えばこう、パウを持っていって、で、これで、パウをこれドッカンってやったら、実は一気にこうコインが落ちてくれてとか、いやでも違うっぽい。じゃあ、この中で移動系といったら、ムササビかな？ムササビでいけば、コインを取り逃すことがなさそう。ムササビでいけば、コインを取り逃すことはなさそう。これなら確実。確実だけども、このムササビのこのゆっくりの滑空速度では、時間が足りない。2、1、助けて。全然取り切れてない。半分も取り切れない。だからムササビは違う。さあ、これね、これものすごい正解があるんですよ。これ実は、ヨッシー。ヨッシーでどうするのと。ヨッシーの実はね、マリオ U 限定の、これ！これマリオ U 限定の、これ！これを使ったコースまさかの。そう、マリオ U はさ、ヨッシーから降りるときに、なんかピョーンって後ろに跳ねるんだよね。それを使えばまさかのこんなに綺麗に撮れましたと。いや、すごいよね、これ。いやー、ちょっと待って。はい、ということで、正解はこのヨッシーちゃんで、後ろ飛びをすれば、これね、Z を押すと、R か。R を押すと、後ろにこう飛び跳ねながら降りるんだよね。マリオ U だけのアクションで、他のやつはね、他のワールドとかは違うんだけど、ワールドはね、普通に上にジャンプするんだけど、このマリオ U は、ヨッシーから降りるときに、後ろにこう、ぴょんってジャンプするんだよね。それをまさかの使って、その軌道に合わせてコインを置いたというコース。まさかのヨッシーから降りる動作を使うという斬新なコースでしたね。皆さんもよければ遊んでみてください。シュワシュワ炭酸で泳ごう。炭酸で泳ごうってどういうことだろう。おーっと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 、なになに？なになに？どっちに行ったらいい？こっちかな？こっち？え、合ってる。あー、合ってるっぽい。ドスちゃんが来て、炭酸で泳ごう。シュワシュワってこのブロックが爆破されるこのシュワシュワかな、これかな、これがちょっとシュワシュワっぽく見えるってこと、こういうことですか、こういうことかな。あ、ちょっと、これ難易度結構高いぞ。確かに炭酸のシュワシュワ感は、え、確かにこれすごいシュワシュワ感あるね。すごいシュワシュワ感あるぞ。これ大丈夫かな、いけるかな。あ、いけるいける、ちゃんと合間を縫っていけるぞ。合間を縫っていけるようになっている。こんな感じだね。え、これどうしたらいい、どうしたらいい、え、これどうしたらいい。あ、よかったよかった。開いたからこっちにまず逃げ込みます。上の方には何もないんですか。ないんですね。とならば土管に入るだけ。え、中間を取れて、めちゃめちゃ炭酸シュワシュワいってるな。めちゃめちゃシュワシュワいってるぞ。次はなんか炭酸出すぎじゃない？おお。ちょ。これ左って書いてある。左。これは真ん中かな？違う。どっちかに行けってこと？真ん中に行けと。こう。うまいことかわして。あー、で左に今度は行け。矢印で、どっちに行きなさいよってのを言ってくれてるから、
ある程度わかるね。右に行けって書いてある。右に行け。あ、違う、危ない。これど真ん中行けるか、行けるか、行け、よし、よし。うまい。待て、ジャンプ。ジャンプ。一番上にいれば大丈夫。これも上にいれば大丈夫。あー、ちょっと待って。上から魚がプクプク邪魔よ、プク。めちゃめちゃ激しいな、このステージ。めちゃめちゃ激しいぞ。OK、いけた。今がチャンス。あー、これキラーでも作動すんのか。今の面白いな。これなんか使いたいね、うまいこと。さあ、また中間が取れた。中間いいね。中間がいっぱいあるから、こう、難しくても、こう、やめる気にならないというか、モチベーションが下がらないというか。キラーちゃんは、ほとんど。キラーちゃんはどんどんやってくるけど、なんかひたすら画面が揺れてる感じがする。ひたすら画面が揺れてる。待って、これ10コインは欲しい。10コインは欲しい。10コインは取ってから、あのびっくりブロックなんだ。これ意味ある。あーと思ったら勝手に押してくれた。今度は、キラーちゃんがこう穴を開けてくれて、その下をかいくぐっていけと、こういうことかな。いや、すごいな、これ。なんかもう最終決戦のステージみたいな感じじゃん。あ、これいけるか、食らわずにいける。いけた、いけた。ニキかっこいい、ニキかっこいい。自画自賛していこう。あー、危な。どっからやってきた、今の。おー、ちょ、すごい、地形が急にできてくるんだけど。よかったー、これでは、クリアができましたと。いや、いいね、ほんとになんか炭酸感すごいやったね。これが炭酸の海と、マリオさんかわいい。はい、皆さんもよければ遊んでみてください。それではまた次回の動画の方でお会いしましょう。バイバイ。